大阪川崎リハビリテーション大学はこちらをご覧ください。ここでは園芸療法の取り組みについて紹介されています。園芸療法とは自然に囲まれる心地よさや植物を育てる喜び、収穫して食べる楽しみといった園芸作業の魅力を心や体に障害を持つ人たちのケアに役立てる取り組みのこと。これを実践するための知識や技術を持つ専門家が園芸療法士です。こちらのキャンパスではキャンパス内にある農園での授業でどの専攻の学生でも園芸療法士の資格を目指せるんです。例えば作業療法士というのは服を着る、食事をするなどの日常的な作業を通じて患者さんの体の機能を改善したり維持したりできるようにサポートする専門家。この園芸療法の内容は作業療法士として社会で働く中でいろいろと活用できそうですね。理学療法士にとっても園芸療法は病気や怪我などで体だけでなく心にも障害を持った患者さんの支援に役立てられますし、園芸活動を通じて人とコミュニケーションを取る環境は言語聴覚士の仕事にも活かせそうです。それぞれの専門分野と園芸を結びつけることで他にないケアを行えるようになりますね。